しゃみの速度。くしゃみって時々すごい勢いで出ることがありますよね。実はそのスピードを時速にするとなんと320キロにもなるんです。これは新幹線よりも速いスピードで、思わずびっくりしてしまいますよね。もしもこのスピードで何かが飛んできたらと思うと、想像するだけでちょっと怖くなってしまいます。くしゃみのしぶきは2、3メートルも飛ぶと言われていますので、マスクやエチケットの意識、大切にしたいですね。